意気込みをお願い。無理せんようにやるだけ。左右中。要チェックね。小池さん、悪くないみたい。コンサスデリウスの奥田です。同じくミツだね。礼儀正しくてよろしい。中左右か。悪くはないな。中左右。今節の注目こちらです。意気込み。輸出モードで頑張ります。輸出モード中。
なんでお前ばっかり。あの集中力、これはよあの集中力、負けるだ。
右な左どれどれ。お楽しみはこれからね。すいません。は次はストーリー。万歳全権利遅刻だ。このレース出場停止ってマジかよ。こんなことで SG をポイント踏ん張れ。頼む。間に合ってくれ。よかった。お前ってやつはよっしゃ勝負チャレンジ。ここだ。ここだ。行くぜ。ここだ。
よし、これならいけそうだ。すいません。よし、これならいけそう。
次第だ。中右左右左中。さあ今回の俺の予想はこいつだ。もう一回だ。まだまだいくぞ。次の予想はこいつだ。もう一回だ。まだまだいくぞ。次の予想はこいつだ。もう一回だ。まだまだいくぞ。次の予想は
注目はこちらです。ついにここまでたどり着いた。やべえ、緊張してきたぜ。落ち着け。大丈夫だ。行くぜ。
やっと改善